本日最後のステージは柴野俊彦作詞、遠藤正雄作曲、無伴奏男性合唱のための今でも狼藉は魔法の杖より、溢れる泉は日々を巡り、道路は巨大なキャンバス、炎のように爽やかなレモンの風は深い眠りに包まれて、明るい光に満ちた季節は惑いをやめの全6曲を指揮長谷川和弘で演奏します。